ラリーの方、はい、たくさんおいでだったんですけど、ピンクの清水が何かそわそわしております。先週からね、素敵なゲストでございますね、ご紹介しましょう。カルロス・トシキ&オメガトライブのカルロス・トシキさん、はい、私あんまり風邪うつさないようにしないといけない、まさかうつさないと僕の方に言うんだね。何ゲ、まあゲストは 大切ですからね。そうですよ、あれですこっちから出てこっちから出てと損の量が違いますから、これは嫌なこと言う。いやいや、はい、ということでして、2月の8日に、はい、新しい、はい、新しい LP が出ます、はい、Be Yourself というタイトルで、Be Yourself、今回ロスでレコーディングして、ロスで、はい、ロスでなかなかいい LP です。カルロスというのはこれは芸名なんですか？カルロスさん、本名ですか、はい、カルロスはブラジルの名前 で、はい、でトシキは、まあ、お父さん日本人ですから、ええ、日本語の名前つけて、でどっちも名前ですよね、はい、英語なんですよ、だからということは名字は、はい、名字は高橋、カルロス、トシキ、高橋さんですか、はい、あなるほどね、これ古っぽくていいですね、ジャケットがね、なんとなく、ね、そうですね、はい、というわけで今回もです、ね、これどういう LP なんですか？今回はですね、まあ、今まであのテーマっていうあのコンセプトなかったんですよ、うん、LP 作るときはだいたい曲作ってレコーディングして、それでだいたい出来上がった曲をまとめて、それでタイトルとかつけたりとか、まあね、今回はもう最初からこういうものがやりたくて、それでまあ外人の、まあ、ボーカリスト僕とあともう一人あの、ね、ジョイ・マッコイっていうサイドボーカルがいまして、ですから日本人だけじゃなくて外人から見たなんていうの現在のまあ日本もそうです、都会っていうね、都会がテーマ、都会がテーマっていう、はい、でまた後で詳しくいろいろと聞きたいと思いますが、ね、さて今日もですね、すごいプレゼントが用意されているんでございますよ。あらこれ何でしょう、ちらっと見せしましょうか、今何でしょう、何でしょう、何だったんでしょう、はい、石井の唇、違います、おっとこれは何でしょう、丸いものばっかりが見てますね、丸いもんですね、何でしょう、尖ったものみたいな、何でしょう、これですね、ワーゲンです、もうワーゲンが分かってる、これをプレゼントしたそうです、という今だと縮尺が分かんなかったですね、卓上に乗ってる感じかもしれませんけども、その辺は後でまた、おいおいと分かってくれてます、はい、今日はビシバシと聞いてありますね、はい、ビッターン月に一度、この番組はインペリアルウィンググループ NTT とご覧のスポンサーの提供でお送りします。いやなかなかやりますね、本当にあれですね、あのファッションショーでも、うん、結構こういうシーンもあるんですね、いやまあああいう演出をしたんでしょう、あ、うん、結構大胆ですよ、ね、香港があんなにこうファッションが最先端いってるとはすごいですね、知りなかったですね、いやあの香港はあの洋服とか、うん、いいのあるっていうのはね、あそうですか、聞いてましたけれども、行かれたことあります、僕はないんですよ、カルロさん自身は、はい、あの大和関西さん、あ山本関西さんはまあ仕事以外のまあなんていうのプライベートであの知り合ったんですよね、はい、それでまあそういうファッション あのアドバイスとかやってもらってるの、アドバイスっていうか一回関西さんの家行った時にあの彼の彼のビデオ見せてもらったんですよ、これすごいなっていうか、それで関西さんの話とか聞くとあの最初の頃とかすごい努力してね、すごいですね、異端児と言われながらもね、すっごい縫うとこから頑張ったんですよね、そうですね、それで縫い子さんをずっとやってたんですよ、今年、あ去年から新しいメンバーが入ったんですよ、あのうちのバンド、うん、黒人の方で、はいはい、ですからすごくそのバランスっていうのがね、あの衣装のステージの大変で、だから最近すごくステージの衣装はすごく凝ってますね、なるほどね、その辺もちょっとこう勉強しないといけないところで、そうです、はい、歌だけを歌ってないっていう、あのバランスがあるからね、難しいですね、いやしかし香港はなかなかやるのはクジャクを見た段階じゃそんなことは分からなかったから、それは大変ですよ、もうそうか、僕なんかも割とねスタイリストにね任せきりで、うん、あのステージ衣装やってるけど、逆に言うとそのプライベートの部分でね、うん、結構あのファッションをね、ファッションに気をつけて、あなたね、僕はいつも思うんやけどね、うん、ファッションは何やって聞かれたらね、うん、お金しかないなという、お金かけるって、これ僕の考え間違ってんのかな、お金をかけるというのはね、僕でもやっぱファッションはね、似合ってればいいですから、うん、金かけなくてもおしゃれな、うん、あの、うん、洋服とかそういうのを、いやでもミュージシャンできるんじゃないかな、いや結構かっこいい、でもおしゃれかけへんかったら洋服着られへんよ、僕にとってのおしゃれはスタイリストかな、それ任せきりやね、任せきりかな、うん、あらまあ、はい、続いてはいろいろなものが安い香港、下森まりでした、はい。
どうもありがとうございました。どうも西村でした。はい、というわけで、あのスイカフォーマー見ましたよ。あ、そう、あの10年前だったらみんなもう拍手、物手を上げて拍手してすごいやと思うだろうけど、よくやってますけどね、よくやってます、うん、前半ちょっと買ったりとかやるんですけど、なるほど、まあ日本にしてはよくやったなって。しかし最近またカクテルが流行るとかね。ね、僕なんかやっぱ種類が分かんないから言ってもあんまりカッコつけて種類がね、モスコミルって言ってもしょうがないですよ。あれ、いろいろ種類があるでしょ、うん、だからほら言うのにね、ナギスが、あそこのカウンターに座ってこうするとね、目の前にお酒が何百とあるでしょ、はい、あれだけで圧倒されてね、はぁ、あ、お酒って色が綺麗ですよね。あ、と思いますよね。でもカルロさんはあれでしょ、映画は相当好きなんでしょ。僕は大好きです。あ、そう、はい、ホラームービー最近凝ってますよ。何ホラームービー、はい、ホラームービー怖い。好きですか。好きですよ。あ、やっぱり最近ではやっぱりホラーの中では一番は、一番ってね、あのショックパート1とか、あの、なんていうの、あのドキュメンタリー、ドキュメンタリー、あれが好きだ。ジャンクとか、あ、ジャンクとか、優しい顔をしてるのに、わ、SM 違うか、そんなことない、ね、あの、なんていうのかな、あのフィクションじゃないっていうのがね、すごく好きなんですよ、ね。あ、こういうことがなんか実際にね、うん、起こってるっていうか、それは客観的に見てるわけ、ええ、それは一人で見てんの、友達とか一人で、はい、夜中に、夜中一人で、それがいいんですよ。ああ、そう、ね、もう映画に入っちゃうんですよね、見てて、入って見終わったのになんかこう暗い気持ちになりませんか。そんなことないです。爽やか、ええ、それでそれを集めるとかそういうことはないし、ないですね。あ、まあ、じゃあビデオ屋さんに行って、ええ、借りて、うん、カルロさんもやっぱりレンタルビデオ行って2日間延滞ですとか言われて、もう1週間ですよ、延滞料払ってるんですか。払ってますよ。僕もね、ビデオ、ね、結構集めてますけどね、あの僕はあの13日の金曜日とかね、うん、あれはねシリーズで買ってくるんですけど、はい、怖くて見れない。見てないの。ああいうの怖いんですか。やっぱり怖いですね。あれ怖くないですか。あの、いや、映画の場合はね、ホラー好きな人仕掛けとか怖いんじゃないですよね。なんか、あ、うまいなとかね、そういう、あとなんていうの、メイクとかそういうのがね、見ちゃうんですよね、どっちかというと。そうそう、ホラー好きの人ってああいう口がバーンってなったことで笑うんですよ、ね、あーってこうで、すごくうまくできてるとね、あ、かっこいいなっていうか、そういうの、マジで、ほんなこうペアーと血が出たりするもん、あー、うまいこと作ったんなとか、出てみるわけ、そう、あんたそれおかしいで。そうですか。うん、素直やないわ。いやいや、でも結構そういう人多いですよ、最近。いや、その考え方は間違ってるよ、それ。間違ってますか。そりゃ、映画見るときはちゃんとこうやって、いやーとかで見なあかんのちゃうの、うわ、怖いとか言って、テレビ一回消して、なんか知らん顔して、こうやってなんかラーメンかなんか食べて、気持ち直して、それからもう一回見るとか、それが普通違うんかいな。でも、ブラジルはラーメンないんですよ。うるさいか。誰がそんな話してる。でも、ほら、今日、確かね、僕、今日ね、朝の番組でやったんですよ。リオのカーニバルが始まった。もう、はい、ね、2月に入ると。あ、そう、それ見たことあるの。ありますよ、去年行ったんですよ。あ、そう、どんなん。すごいでしょ。すごい迫力です。あの、去年ですね、あの、ビデオの撮影で行ったんですよ、それでカーニバルの風景をね、僕がそのみんな踊ってるところで歩いててビデオ撮るっていう、ね、あ、なるほどなるほど、そういうあのシーンだったんですよ。撮れますか。それでボディーガード雇ってじゃないとできないんですよ。でしょう。え、どういうことそれは。マイク・タイソンみたいなね、あのガードも、なんでボディーガード、やっぱり気が荒くなってるわけでしょ。やっぱりね、興奮しちゃってカーニバルになると、あの観光客が多いから、ですからその観光客を狙いに来るそういう泥棒とかすごい多いんですよ。ブラジル中が犯罪人が集まるわけね、それでカメラとか持ちますよね、だからそれを持って逃げたりとか、ピストルでね、殺人も起こるし、ね、すごい怖いですよ。あ、そう、結構危険なわけ。危険ですね、最近は。あ、そう、もうほとんどリオの人たちは、もうリオから逃げちゃうんです、怖くて。あ、リオにいる人は、だから、まあ、外からもうリオを考えてる人は観光客。踊ってる人は観光客なんですか。大体カルロさん踊ったんですか。踊らなかったんです、もう仕事がずっと。ああ、うん、踊ったことはないんですか。ありますよ。どんな踊りとか。もうあらあらあらとか、自然に体がサンバで踊っちゃうっていうか、もう本当にね、あったかい雰囲気っていうか、みんな友達だっていうかね、もう知らない人でも一緒に踊ったりとか、もう本当に楽しい。一週間踊りっぱなしでもなんか疲れないっていう感じ。本当に踊りっぱなしなんですか。そうです。寝ないのみんな。いや、お昼寝て夜朝まで踊るんです。で、お昼、じゃあお昼は結構ひっそりとしてる。お昼はね、だいたい2時から6時まで子供の、あの踊る時間なんです。あ、日本でもありますね、子供みこしみたいな。そうです。あ、なるほどね、子供危なくないように、徳島のあの踊り何でしたっけ。阿波踊り。阿波踊り、あれはすごいですよ。これはすごいですよ、はい。
あんなに見たことないですか。あのテレビだけで。あれはリオのカーニバルと勝負しないですかね。まあ、いやでもお互いに行き来したりしてますけどね、交流したりしてますけどね。あれはほんまにアホ丸出しですからね。でもあれ死人出るんですか。いやそこまでいかないです。だからやっぱりリオの人の方が徹底してるね。でも大体あの踊りすぎて心臓発作で死ぬ人が多い。踊りすぎて、それだけ夢中になっちゃうんです。踊りすぎて死ぬんですか。ちっちゃな頃からサンバのリズムを身に染みてるわけでしょ、そういうのっていうのは今の音楽にはやっぱりすごく影響ありますね。影響ある。やっぱり自然なリズム感とか16とかラテンとかね。音がディスクジョッキーだったんですって。そうか、やっぱり血筋が違うね。こちらこれやから。だからダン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 。音が天輪鏡って何でやねん。あらいと違うがな。あ、違う。ダンダン盆踊りですよ。盆踊り、盆踊りですよ。向こうにもありますよ、盆踊り。日系人の人たち毎年。そうですね、ブラジルはね。外人もちゃんと踊りますよ。あ、だからそれだからいいんですよ。日本的な血と向こうのサンバの血が混じって。君な、なんぼゲストでもええように言い過ぎやぞ。そうかな。そんなもええように言い過ぎやぞ。いや、15年前だからまとめようかと。まとめるな、そこで。ええようにまとめるな。すいません。よいしょしすぎや、そんなもん。いや、でも、いや、考えてね。無理かなっていう感じなんです。車が安い。消費税で安くなるものっていうのは、車。うん、いいじゃないですか。あとは分かんない、ちょっと勉強しないかも。だからね、車をね、買う人はね、ちょっと待ってるんですよね、今ね。ああ、そうか。うん。カルロさん、なんか乗ってるんですか。僕は車持ってないんです。持ってない。うん、もう日本は住みにくいって今言ってましたね。あの仕事はやりやすいんですけれども、やっぱりあの仕事以外はなんかやっぱりちょっとなんていうのかな、かなりブラジルとは違いますからね。ちょっと待ってよ、向こうは休みが多いからね。ねえねえねえ、レコードはどうなの。レコード、レコード安くなるんで。消費税は安くなるんですか。ちょっとわかんないね。ちょっと調べていきましょう。はい、で次は4回目を迎えました、メンズモデルコンテストでございます。はい、なんかこの辺なんか色場高いみたいですね。なんか歌が歌ってます、何を言ってるんですか。僕らと加えてどうなったんですか。結婚してください。メンズモデルコンテスト、これが先週なんですが、あ、おはがきもいただきましてね、小倉さんのファンレターが来たんですよ。これ本当だ。あの声とっても素敵、モデルでなくても面白いキャラクター、私はファンです。ほら、ね、名前は言わないでおきましょう。静岡県の方です。二十歳の方です。静岡県で見えるんですね、これね。はい、さあ、これですけどもね、小倉君も加わりましてですね、これが先週なんですが、先週小倉君はゼロは当たり前ですよね。はい、先週はですね、はい、ドン、これがですね逆転。また、あら、草木さん、ちょっとね、いや逆転はいいけど、小倉君 1？ いや、だからほら、何言ってんの、1ってこの方じゃないですか。あららら、この人だけだったの。そうよ、みんな結構マジね。マジ、これマジよ。だってほら、だってね。はい、ということでね、今回はですね、1位になった方のですね、公約、これを発表してもらったんですね、皆さんに。はい、焦ってるんで VTR 行きましょう。小倉さん頑張ってね。やっぱりね、あれね、今日皆さんの声を初めて聞きましたけどね、かっこいいやつは声もかっこいいわ。ええ、でもこれほら三つどもえでしょ今。今もうこれね、3、4、5がですね、ほとんど同率でですね、やってるんですよ。6票差しかありません。だからまだ分からないですよ、これ。小倉君もまだ分かんないです。小倉君は全身の毛を剃ると言ってますからね。あと300人急に来たら、ね、それだけでも見てみたいもんじゃございませんか。はい、ということで皆さんのですね、6人の男性の中から、ビビアンのメンズモデルふさわしいと思う男性のナンバーワンをはがきに書いてお送りいただきたいと思います。どんどん皆さんこれですね。はい、お送りいただいた方の中からナンバーワンに投票いただいた方に豪華シンガポール旅行を1名様、またその他の方々にも楽しいプレゼントを用意しています。こちらの宛先までお寄せください。はい、さあ時間も押しております、行きましょう。さて、お待ちかね、アンテナ名物重大プレゼントに参りたいと思います。純ちゃん、よろしくお願いします。はい、それでは早速ご紹介しましょう。ナンバー、はい、ありがとうございました。カルロさんはね、昨年の11月から3月までずっとツアーやってるんです。大変ですね、今。Be Yourself フィリピンのツアーやってるんです。はい、はい、こちらですね。名古屋は、名古屋は今月2月21日でございます。市民会館で行われます。はい、皆さんぜひどうぞ。ブラジルほどです休めないね、日本人は働きすぎだと言っております。今日で風邪うつしてカルロさん倒れたらどうするの。大丈夫、大丈夫です。はい、よくうがいしてください。はい、さて、来週は世のバレンタインデー熱に真正面から冷水を浴びせかける大マジ企画、テーマは人愛バレンタインデーは卒業だをお届けいたします。今日僕早々とね、もうチョコレートいただきました、バレンタイン。あら、だから来週ちょっとね、毒入りじゃないですか。
僕はね別にそういうお付き合いはしてない。チョコレートをあげる時より選んでる時の方が楽しかったりなんかもするもんでございます。チョコレート大変でしょ、はい、まだまだ覚えられないかもしれない。すごい出してしてチョコレートだって虫歯だらけ。今夜はこの番組は NTT インペリアルウィンググループとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。それでは今週の小揺らないです。どうぞ。あ、確かにいきなり、結構真面目でしたね。あ、お二人同じですか。年上の男性と北川さん。あら、やったわね。はい、お複数のね。今日は 100m 道路がバックに流れておりますね。下野さん、優しくされてきちゃうかな。甘えちゃうのが懸命。あがんはほんまその通り。夢、ね、泣いたの。夢泣いたの。泣き濡れたの。泣いてる泣いてる。あんたちょっと最近ちょっと夜遊びが過ぎんのよ。赤信号だ。綺麗になったな。でもあの通りの公園すごい雰囲気。おっいいじゃない、確かに手応えを。ベルフォさよなら。どこどこだろう。どこ、あ、そこだ。